入ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。足元の青色の15両乗車口でお待ちください。グリーン車は足元の青色の数字8番と9番でお待ちください。6番線足利大津祭り号、まもなくの発車になります。ご乗車になりましてお待ちください。6番線ドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。ドアが閉まります。乗車終了。どうぞお願いします。ご乗車ありがとうございます。6番線乗車終了です。どうぞ